サボカルヤラ州、サボ及びカルヤラ州はかつて存在したフィンランドの州。1775年から1831年まで存在した。スウェーデン統治時代はスウェーデン語でサボラックスカレー連権、サボラックス及びカレー連権という名前だった。1775年にサボラックスキュメネゴルド県が サボラックスカレー連県とキュメネゴルド県に分割されて成立。その後、1809年までスウェーデンの県として存続した。1809年にフィンランドはスウェーデン統治から離れ、ロシア帝国に割上される。そしてロシア帝国の保護国であるフィンランド大公国が成立する。フィンランド大公国成立後もサボカルヤラ州として、 そのままフィンランドの州として存続する。1831年に大部分が新設されるクオピオ州へと編入され、一部が同じく新設されるミッケリ州へと編入され消滅した。その後、クオピオ州、ミッケリ州ともに1997年まで存続したが、両州ともに合併し東ソーミ州となり消滅。東ソーミ州も、 2010年1月1日に他州と共に廃止され、フィンランドの州の歴史は幕を閉じた。ありがとうございます。